見えないように立つ。霊とかじゃないんだけど、いいかな。つか、現在進行形で怖いんだが。最近在宅で仕事し始めたんだけど、昼間の訪問とか勧誘って結構あるんだね。荷物が宅配で来たりするんで、インターホン PC につないで仕事しながら対応できるようにしている。面倒な時は許す。そしたら何人かに一人、インターホンに映んないとこに立つんだよ。新聞とかなんかの勧誘やイルス使ってる時にもなんだけど、位置関係から言ってドア開けた時影になるそばに立っている。レンズが魚眼だから結構広い範囲カバーしているんだけど、映るのは立ち去る時に影が一瞬見えるだけ。一回イルス使いながら覗き穴から覗いてみたら、ドアの蝶つがい側に人影っぽいものが見えた。多分本当に端っこにいきなり開けたらぶち当たるくらいドアに密着して立っているんだよね。で、昨日やっぱり新聞の勧誘でそういう立ち方するやつが来て、その後同じ新聞社の別の勧誘が来たから直に出て、さっきも違う人が勧誘に来たよって言ってやったんだ。え？ここの担当、俺だけですか？でさ、え？と思って、一応、じゃあお宅の名前語って訪問してるやつがいるよ。インターホンに映らないように立ってて、で話したら、注意しときます。つって、帰った。さっきもなんかケーブルテレビみたいなの来てさ。やっと気づいたんだけど、あいつ、昨日の偽新聞と、同じやつだ。てか、多分これまでも見えないように立っていたの、全部、同じやつだ。見えないように立つ。人柱。岩手怪談奇談珍談という岩手の地元紙岩手日報が編纂した文芸書がある。この本は岩手日報に寄せられた怪談奇談を一冊の本にまとめたもので、その大半はいかにも民族学のふるさとである岩手らしく、人玉を見ただの、利己妖怪に化かされただのというごくごく牧歌的な話なのだが、その中に少し異様な話があったので紹介。その体験者の女性は以前インドネシアのジャカルタに夫と共に住んでいたことがあったそうだ。夜も摂氏27度を超える熱帯夜。防犯対策のため、鉄格子がはめられた窓の外には、薄ぼんやりとした街灯が光っていた。深夜のこと。突然、隣で寝ていた夫が、なんだ？誰だそこにいるの？と、振り絞るような大声でわめいた。体験者は死ぬほど驚いたそうだが、揺り動かしてみると、夫は、窓と壁の間に白い女の顔が映った。と証言したそうだ。無論のこと、そこには誰も言いやしなかった。その日は悪夢にうなされただけだと片付けたそうだ。しかし、それから4、5日経ってからの夜半、再び夫は九段の白い顔の女の悪夢にうなされたのだという。どうやら夫の話によると、その顔は女というより女の子
のものだったのだという。それが何日も続いた。そんな日が続いたある日、研究目的でインドネシアに10年以上も滞在するイギリス人が妙なことを語ったのだという。その英国紳士は名前をマイケルというそうで、大賢者からその話を聞くと、なるほど、とうなずいてこんな話をした。この国では柱を強化するという目的で人柱を立てる習慣がある。コンクリートの中に人を生きたまま塗り込めてしまうんだ。さすがに今ではそういう習慣も廃れ、都会では人の代わりに鳥を埋め込むようになったが、地方ではまだ人を使っているという。麻酔をかまして見ず知らずの子供を拉致して、そのままそ知らぬ顔で子供を生き埋めにしてしまうんだ。大賢者は驚いて尋ねた。まさか、よく新聞に子供の尋ね人の記事が出ているけれど、そのためですか？多分ね。それで、時々人柱になった子供の顔が幽霊になって出てくることがよくある。この国では常識的なことなんだ。この国では、辞めさせたい使用人がいるときは、天井の隅に子供の顔が出た。どういう。よくこの手は使われるよ。マイケル氏の目はあくまで温和なままで、とても嘘や冗談を言ってるようには見えなかったというが、個人的にはなんだか妙な話だと思う。古い風習の犠牲になった痛ましい子供の話をしているというよりは、その賢いやり方とやらを得意げに教えるイギリス人の姿が目に浮かぶ。底辺の人間には人権すら認められない。インドネシアという国の本質がなんとなく立ち現れているという気がするのは自分だけだろうか。そんな話を聞いた体験者もボーイとメイドを雇っていたそうだが、ある日半分冗談めかして自分の家に勤めていたインドネシア人メイドに、実はこの間旦那が夜中に大声を上げたのは家の天井の隅にも女の子が出たからなんだよ、と言ってみたそうだ。そしたらそのメイドはあろうことか、ああやっぱりそうなんですか、とうなずいたそうだ。やっぱりってなんだ、と体験者が問うと、メイドはこんな話をしたそうだ。以前この家の夜景だったという青年から客室で二度ほど女の子の顔を見たって聞きました。以前出入りしていたペンキ屋も同じ顔を見たそうですよ。しかもその女の子の顔はのっぺらぼうなんだそうです。だから私もすぐ辞めて帰った方がいいって言われてるんですけど、私は生きるために働かないといけませんから。数日後、その家に勤めていたインドネシア人ボーイが、事情があって退職したい、と言い出した。もはや何があってどういう事情で辞めるつもりなのか、問い返す気にもなれなかったそうだ。しかしそのメイドだけは、体験者の帰国の日まで、この家には子供がいますよ、と笑いながら、働き続けたそうだ。周りが牧歌的で昔ながらの体験であったがために、なんだか異様に不気味な話に見えた階段。人柱。
ベランダの女。ベランダに干してあった私の下着を盗んだ奴が捕まった。おまわりさんの話では、その下着泥棒は高校生で、ベランダに立っていた髪の長い女の人に憧れていたので、つい盗んでしまった。と話したとのこと。しかし、うちに住んでいるのは、ショートヘアの私と夫だけ。高校生が見間違えたのだろうと思っていたが、後日来たセールスマンが、チャイムに応えてドアを開けた私を見て、あれ？今ベランダにいた髪の長い人が奥さんかと思った。と言ったので、ほんのり怖くなったよ。おまけに上の階に引っ越してきた人と道端で話していたら、その人の子供がうちのベランダを指さして、お姉さん、泣いてるよ。と言った。見てみたが、誰もいなかった。一体、何がいるんだ？うちのベランダ。ベランダの女。はい、どうも。家にまつわる不気味な話、その6をご視聴いただきまして、誠にありがとうございます。影の像と申します。まあ最近から、ちょっと僕が過去に集めたファイルの中から、お話を厳選して読んでるっていう体で動画を撮っているんですけども、なんかもう、まざまざと見せつけられてることがありまして、今見ていただいた通り、僕目結構細いんですよ。っていうか眠たそうなんですよ。もうちょっと目が開いてもいいんじゃないかなと思うんですよね。これぐらい開いてもいいんじゃないかなと思うんですけど、どうしても文字を読んでしまうと、こうなるんですよね。なんかお前寝とんかっていうぐらい目ちっちゃくなるんですけど、本当はこれぐらい開けたいんですよね。結構今頑張って開けてるんですよね。一番開けると、これぐらいにはできるんですけど、これはもう一段階開けると目玉が落ちるぐらい目開けてるんで、なんとかちょっと調整して、これぐらいが普通になるようにしたいなと思ってるんですけども、なり分機械音痴なんでちょっと、かぼちゃ紳士のよいさんにちょっとまた聞こうかなと思います。なんか僕の目がもう少し大きくなったら、ああ、よいさんに言って何とかしてもらったんだな、か、あ、整形したんだなと思っておいてください。じゃあ本当に眠たくなってきたので、この辺で終わろうかなと思います。それでは、家にまつわる名願日だけで言いますね。それでは、家にまつわる不気味な話、その7でお会いできましたら幸いです。影のゾウでした。ほなほな。